地球最大の動物たち。地球上で最も大きな動物、アフリカゾウ。彼らは家族を大切にする社会性の高い動物です。次に紹介するのはブルーホエール。彼らの体長は最大で30メートルにも達します。そして世界最大の陸生動物、サイ。彼らは絶滅危惧種です。保護が必要です。最後にダイオウイカ。彼らは最大で13メートルにもなることがあります。